クション、ライブ、オンライン、ファンダー、ゼ、カテゴリー、ファイナル、ファンタシー、イブイ、オンライン、ゼ。どうも皆様、イカ略、おはようございます。こんにちは。こんばんは。積みゲーマーと申します。本日もご視聴ありがとうございます。ということで、配信をやっていきます。ちょっとね、休養があったんですが、終わらしてきました。ダッシュダッシュダッシュで、休養を終わらし、若干ね、まだやらないといけないこと残ってはいるんですけれども、一旦置いておいて、配信を開始しております。今日は、新制裁を遊んでいこうかなと思っております。ファイナルファンタジー14を遊んでまいります。ということで、よいしょ。ちょっと棒読みちゃんと自分の声が入っているか確認をしております。よいしょ。声は入っている。ん？なんかコメント欄がおかしい。棒読みちゃんは入っているけれども、なんかめっちゃコメント欄がくるくるしてる。なんだこれ、くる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 、いけてる？お、いけてるか。おっしゃ、大丈夫そう。さて、ちょっと配信をね、やるって言ったり、やらないって言ったり、実際はやるんかーいって。ちょっと二転三転しすぎで、誠に申し訳ございませんが、ちょっと時間ができたので、配信を開始させていただきます。さてさて、新制裁が開始されている。思い出深いな、新制裁。新制裁といえば、このね、フェニックスが手に入るイベント、昨年はこちらでございましたが、私はその時からこのエールザにインをした。過去に感謝し、今を祝福し、未来を祈る。神聖なる心持ちで神聖祭を過ごしましょう。夜空には美しい花火が上がりますよ。素晴らしいじゃねえか。過去、現在、未来を思う時か。新聖祭とはかつてエールゼア全土を襲った悲劇、第七霊祭の犠牲になった方々を悼み、その陰で戦った英雄たちに感謝するためのお祭りです。期間中はクリスタルを用いた草原な装飾が街を彩り、夜空には美しい花火が咲き誇ります。この幻想的な雰囲気に浸り、過去を忍び、今を喜び、未来の幸福を祈りましょう。素晴らしい祭りやな。新制裁の販売担当。なるほど。今年のね、イベントを遊んでいこうかなと思います。違法の詩人さん、久しぶり。新制裁と西風の会と、やっていきましょう。アフトカーソルの違法の詩人。おや、君は、久しぶりだね。君みたいな人がいてくれたらと思っていたら、まさか本人と出くわせたなんて驚いたよ。違法の詩人さんって、あの石の家にいる違法の詩人さんと同一人物ですよね。そんなに久々じゃない気がするけど、まあいいか。ちょうど今、新制裁関連で少しばかり課題を抱えているんだ。よければまた少し協力をお願いしたいのだけど、どうだろう、頼んでもいいかい？もちろん。ありがとう。実は、アヨヨという人が、ここ、リムサロミンサで特別な花火を打ち上げたいそうでね、催しをプロデュースする立場の僕に、相談が寄せられたんだよ。その際、各都市を旅する、冒険者たちの知見も得たいという話になってね、彼女と会う際、ぜひ君にも同席してほしいのさ。場所は、コーラルタワーの地下、カイトの治安維持部隊、イエロージャケットの詰め所だ。準備が良ければ、早速向かおうじゃないか。オッケー！
行きましょう。行きましょう、行きましょう。あよよさん、あよよさん、こんちゃー、クルハさん、こんちゃー、本日もお疲れ様です。遊びに来てくださりありがとうございます。ちょっと配信やるって言ったりやらないって言ったり、やっぱやるんかいってなったり、申し訳ございません。ちょっと時間がね、できたりできなかったりで不安定でございまして、やるって言ってたのにね、やらないってなったら申し訳ないので、早めにちょっと今日は無理かもって言っちゃってるんですけど、結果できちゃうっていう、申し訳ございません、二転三転してしまいまして、でそれは X で告知しているっていうお話なんですけれども、ね、なかなかリアルタイムでお伝えするのが難しくて、もうピッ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 ってつけちゃってますけど、ピッ、あれどこだ、この下。今はですね、新制裁を遊んでいます。昨年私がエウルゼアにインしたあの時、新制裁から始まりました。私、まあ、初めてのシーズナルイベントはっていうお話ですけれども、あれからもう1年なんですね。早っ、思い出深いシーズナルイベントでございます。あよよさん、やっほー。あよよさん、なんか悩んでるね。あよよさん、お待たせ。先ほど話した通り、頼れる冒険者を連れてきたよ。かわいい、カーバンクルのピアスつけてんじゃん。かわいいんだが。いや、わざわざすまないね。私はイエロージャケットに所属する砲術師のあよよだ。詩人さん、冒険者の兄さん、相談を受けてくれてありがとう。なぜ彼女が花火の提案をと思うかい。実はリムサロミンサで打ち上げられている花火は、彼らイエロージャケットが作っているんだ。え、めっちゃ器用。花火師でもあるの。大砲を操る砲術師は、火薬の扱いにも長けているからね。あよよさんは優秀な花火師でもあるわけさ。すっげー応用聞かせてんだ。今回相談したかったのが、まさにその花火についててね。グレンサイ用の依頼物を納品した時に、ふと頭をよぎったんだよ。続く新制裁で花火を使って何かできることはないかなって。あ、確かに。グレンサイの時もね、ずっと花火上がってましたもんね。お、こんばんは。ゲームの泉さん。お久しぶりです。いらっしゃいませ。遊びに来てくださってありがとうございます。今日は FF14 新制裁を遊んでおります。お時間がありましたら、ぜひ、ゆっくりなさっていってくださいませ。ほら、新制裁は霊災の犠牲を忘れないための催しでしょ。だから鎮魂と追悼の意味を込めて、より特別な花火を打ち上げられないかと思ったわけさ。新制裁は素敵なイベントですね。過去と今、そして未来を思うイベント、素晴らしい行事じゃないですか。それはいい考えだね。あの痛ましい出来事を忘れないために、人々の記憶に残る体験を提供できるのは何よりだ。で、これはまたメタ的な視点ですけれども、過去のね、QFF14 のことを忘れないという意味でも、当時は失敗と言われていたかもしれないけれども、それをただの失敗で終わらせない FF14 開発人の思いもなんか感じ取れますね。私はまだたった1年しかまだ14に触れてないんですけれども、なんかそんな風に思っちゃうな。そう言ってもらえて、ひとまず安心したよ。だけど実は、新制裁に集まる人がどんな花火を喜んでくれるかがちょっとわからなくて、どうしたもんかと悩んでたんだ。作り直せるってのがすごい。いや、本当に。ゲームの泉さん、本当にね。成功するかどうかもわからない中で、大きな予算をかけて、作り直すって決断をしたの本当すごいですよね。で、こんなに成功してるのもさらにすごいですよね。本当にすごい。いや、今じゃね、まあ、ちょうど今日ですけれども、まあ、MMO と言っていいのかな、まあ、無料ゲームですけれども、ブループロトコルが来年の1月でしたっけ、差し押さえするっていうニュースが飛び込んできましたが、すみさん
レシマさん、こんばんは。今日も遊びに来てくださってありがとうございます。配信できるって言ってて、やっぱできないかもっていうか、もうできません、申し訳ございませんとか言っておいて、急ピッチで休養を済ませて申請さえやってますやるやる詐欺からやらないやらないってなってたのに、やる今度やるやる詐欺になっているっていう、じゃあやらないやらない詐欺になっちゃったそんな中遊びに来てくださってありがとうございます。もうどっちか分かんなくなっちゃった。やんのかやらんのかい、どっちなんだい、おい。だからもうね、私はね、結構ね、今日何時にやりますって、なんかその計画通りに一回言っちゃって、あ、やっぱ無理かもってなったら早めに言わなきゃで、やっぱやらないって言っちゃって、でも、あ、ちょっとできるしな、でもやらないって言っちゃったからやらない方がいいのかなって思いもありながら、でもやりたいしっていうのでやっちゃうポチ許してくださいませ。だからもうね、あんまり断定的なことは言わん方がええんかなと。でも告知しないとなんかね、やれますっていう、やりたいっていう気持ちもやっぱね、表に出ちゃうからやりますってなるんですけど、ちょっとなかなかね、休養ができたりすると困ったもんで、やるかもやんないかもみたいな感じがいいのかな。あはー、伊藤熊五郎さん、あ、ゲームの泉さん、ペースは良かったんですけどということで、そうですよね。ちょっと私、ブローじゃない。ブループロトコル、遊んではないんですが、あ、ペース良かったんですね。その気合はちゃんと感じたと。まあね、今はもう群雄割拠ですもんね、きっとああいうガチャゲー。ホヨバース、ミホヨさんのゲームとかもいっぱいあるし、なかなか難しいのか、そこにねじ込まれていくのは。ねじ込まれていく、おかしいか、ねじ込んでいくのは。まあ FF14 とかはね、ああいうガチャゲーが流行る前の作品でありますから、ちょっとこの課金システムとかが違いますけれども、いや、今また新たにね、始めるっていうことの難しさあるんでしょうね、きっと。だからね、そのゲームが面白いからといって流行るわけではないってとこが難しいところですよね、本当に。いや、伊藤熊郎さん、こばんは。本当にサブスク、引き続き、5ヶ月目。本当にありがとうございます。ナイスサブでございます。その応援の気持ち、最近はちょっと、配信頻度も、まちまちになっちゃってしまっておりますが、できるときはね、全力で、楽しんでいこうと思います。その応援の気持ちを受けまして、本当にありがとうございます。本当に本当にありがとうございます。超モチベーションになっております。頑張らなきゃっていう気持ち、まあ、頑張ってやるわけじゃないんですけど、配信もゲームも楽しむその気持ちしかないんですけど、全力でもっとこれからも楽しんでいこうと思います。本当にありがとうございます。気分でやればいいんですよ、本当に。そう、ゲームの泉さん、その気分が大事。はあ、なんか今日は気分じゃないな。やりたい。ゲームも配信もやりたい。時間はある。だがしかし、なんかな。なんか今日違うんですよねって。ゲームや配信に限らずありますよね。時間はある。で、なんとなく頭の中でこれがしたい。あ、本当あれやんなきゃとか。いや、やりたい。そういう気持ちがあるけど、なんか今日は違うんだよなって。力入んねえな。何もしたくねえな。何もしなくていい。何かしなきゃって、そんなことはないんだから。息してりゃ、息してるだけで偉い。私もそう思います。ゲームの泉さん、ありがとうございます。レイシマさん、その時の都合がありますもんね。そうなんですよ。ちょっとね、今はね、ますますちょっとね、急に飛び込んでくる、考えなきゃいけないこととかがあって、かといってやりますっていう時間に間に合わなかった。結局やれませんってギリギリになってね、言うのも申し訳ないから、そのやれません、やりますって言ったことをやりませんっていうのを早く言おうと思って、でもやっぱやりますっていうところはもう、もうやっぱになるから、もう、ポチ。やっぱポチで解消しちゃいました。ゲームの泉さん、原神が出る前にあのアニメ、超作ってたから割と期待はしてたんですよね。あ、そうなんですね。そんな前から。ブループロトコル動いてたんですね。知らなかった。マジか。じゃあちょっと遅かったんだ。出されちゃったんだ、先に。
マジか。え、だってブループロトコルって去年ですよね。なんか2年とかも持たずに差し入って感じなのかな。いや、ほんと難しい。伊藤熊五郎さん、14はガチャゲー、無料ゲーの全盛期を。あ、全盛期に出たんですね。10年前、11年前か。ちょうど11周年迎えたんですもんね。昨日か一昨日ぐらいに。そうか。それでもこれだけの人気。だからこそ差別化されてるっていうのもあるかもしれませんよね。新生児は、なるほど。サララさん、こんばんは。来たよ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 、ありがとうございます。結局時間なんとか確保できたのでつけちゃいました。サララさん、ありがとうございます。もうちょっとね、やりますって言ってたものを一回やれません、申し訳ございませんまで言っちゃってたから、やっぱやります言えなくてもう開始つけちゃいました。ポチ申し訳ございません。本当やるって言ったりやらないって言ったりどっちやねんと。やるんかやらへんのか、やるんかやらへんのか、やる。今新生祭遊んでおります。思い出深い新生祭を。皆様本当にありがとうございます。遊びに来てくださって。サブスクとか月額があんまりなくて、月額選択した14は絶対失敗するって言われてた。ほうほう、伊藤熊五郎さん、なるほど。あ、もうそのね、ガチャゲーとかが流行り出している時に、まあ古めかしいと言いますか、それまでスタンダードであり続けていた月額課金システムで。いやー、まあしかもね、申請する前がもう失敗した状態からの再スタートですから、いや申請してもっていう、ね、まあ、おひれもついちゃってたのかもしれませんね、それは。こんばんは。でも見てください、14の姿を。黄金に輝いてらっしゃる。まさにレガシー。ドドン、伏線回収やば。違うか。違うか、それは。アビスさん、こんばんは。いらっしゃいませ。遊びに来てくださってありがとうございます。アビスさん、お元気ですか？お元気でございますか？伊藤熊五郎さん、今はプライムとか月額一般的になったから、月額ゲームもいいと思うけど。確かに、そうですね。なんかゲームだけに関わらず、まあネトフリとかアマプラとかもそうですけど、月額でサブスクするっていう概念も浸透してますもんね。だからある意味 MMO とかなんか月額課金するっていうのが、まあ MMO とかそういうもののイメージだったかもしれないですけど、今はなんかそういう課金システムも当たり前になってますもんね、他のもので。まあゲームもそうですしね。プレイステーションもそう、Xbox もそう、ゲームパスとか、まあ Nintendo Online もそうですけれども。そうやって月額でサービスを提供するってことも当たり前になってるので。いや、ちょっとね。そういうものが増えすぎてね、ちゃんと本当ユーザー一人一人がコントロールしないととんでもないことになるというところはちょっと気をつけないといけないですけれども。ポンポンペインです。いやー、アビスさん見ました、ポンポンペイン。辛そうと思って、いや本当ご無理なされず、ポンポンペインの時はポンポンホイミで回復。ケアルかな、ケアルの方がいいんかな。回復に努めてください伊藤熊五郎さん、僕は無料でガチャ系好きじゃないからやらないよね。いや、私もね、なんか別に、ありがとうございます、わら、なんだろう、嫌いとか好きじゃないとかまでは苦手意識持ってないんですけど、なんかやっぱりね、長続きはしない。なぜだろう、これはもう解雇時なのかなんか前列ゾーンゼロとかもね、なんかアクション面白そうとか思ってちょっと触ったりはしたんですけど、なんか違うなって思っちゃったりとか。いや、面白いとは思うんですけどね、ちゃんとやれば。何なんだろうな、買ったっていうお金を払ってるからやる気が出るのか。いや別に、いやそれだったら積みゲーしてないよなそもそも積んでないよな、ゲームこんなに。なんでなんだろう。
なんでなんだろう。いやでもこれで無料ゲーにまで私ハマっていたらとんでもないことになっているでしょうから、ある意味防衛本能かもしれませんが、違うかな。なんでなんだろう。皆様は無料ガチャゲーとか結構遊びますか？それこそブループロトコルとかもそうですけども、原神、スターレイル、前列ゾーンゼロも全部ホヨバースじゃん。こやい、こやいよ。アビスさんありがとうございます。とんでもございません。こちらこそ、そんなしんどい中遊びに来てくださりありがとうございます。どうぞご自愛くださいませ。スティーブさん。なんで今名前に変えた？ナイスショーケーン。いらっしゃいませ。遊びに来てくださり今日もありがとうございます。こんばんは、はじめまして。こんばん、はじめまして。スティーブさん、ナイス、はじめまして。田中さん、こんばんは。いらっしゃいませ。遊びに来てください。今日もありがとうございます。お久しぶりです。儲かるからそれ大事。儲からなきゃサービスは継続できないから、そういうことなんですよね。なぜガチャゲーがこんなにもバッコするかって言ったら、儲かるから。その課金システムが儲かるからなのは間違いないです。ただもうね、そこに集まりすぎた需要が、需要に対して供給がされすぎている。いや本当に大変な時代になりました。伊藤熊子さん、ゲームは無料とか安いものっていう今の人と違って年齢的なものがある、まあ、それこそ世代ってことですよね。今の若い世代は逆にもそういうものに抵抗なく無料のものをガンガン遊んでるってことなのかもしれないし、いやでもガチャめっちゃ回すとかって大人じゃないとなかなかできないか、余裕がないと。アビスさん、結局かけたお金がペイできるかどうかだと思いますよ。作る側も使う側も。そうですね。で、作る側は間違いなくペイできないと、そんなのね、サービス継続できないですから。新たなキャラクターをね、導入したり、それこそ新たな進化を準備したり、重心化させたり、するわけですよね。で、使う側としてはそのキャラを得るっていう、なんかこのメリットを謳歌するわけですよね。可愛いとかだったり、能力がいいとかだったり、それを引くために課金するわけですよね。コラボとかされてたらそのキャラクターとか。あ、クレハさんもをやってる。あ、でもクレハさんってあれ、ブループロトコルもやってましたっけ。違うかな。違ってたらごめんなさい、クレアザ。月額課金1500円だ。スティーブさん、お金余ってる人が多いのかな。あ、なるほど。やっぱそうなってくると大人ですよね、きっと。金出せばなんとかなるとかは好みじゃないのよね。一種のギャンブルみたいなもんですもんね、ガチャは。来たーっていう脳汁ドバーを求めてる可能性もある。癖になっちゃってる。田中さん、最初にソフト買ってお金払ってもな。まあ結局そのお金どこで払うかっていうだけの違いですもんね。まあでも課金ってなったらね、ソフト買う以上のお金をつぎ込んでしまう。無料ゲーに、まあ、新作ソフトを買ったっていうつもりで7,000-8,000円ぐらい、今の、まあ、新作ソフト、普通ぐらいのソフトだったらそれぐらいの値段だと思うんですけど、まあ、そのぐらいもう初めに課金しちゃって、なんか購入したと思って課金しちゃうとかね。そうやって始めたらもしかしたらなんかパッケージのゲームを遊んでるような感じで長く遊べるのかな。どうなんだろう。いやでも一回課金しちゃったらなんか止まらん気がするんですよね、ああいう課金ゲームって。なんか感覚が違うんですよね、
パッケージのゲームを遊ぶのと、その感覚がもしかしたら課金せずに遊んでると何か物足りなさ、物足りなくなってやめちゃうのかな。スティーブさん、じゃあ増税しようかな。お金余ってる、だってじゃあ増税。いや今でもね、社会保険料とか地道に上がっていってるらしいので、皆様要チェックでございます。私もね、全然無知ですけれども、やっぱり知らぬ間にね、あ、そういえば PS5 もね、鬼値上げしますし、何もかもが値上がりしていく、やばいぞー。まあ危機感を持ちすぎてもね、ネガティブになっちゃうから、あんまりね、悲観的に捉えない方がいいと思うんですけど、しゃあないなってなるしかないし、消費者としては。いやでも辛いよなー、何でも値上がっていくの。で、石破さん、前はやってたけど、イベントの集会を頑張らなきゃと思ってしまうから、今は手を出さないようにしてますかね。おー、偉い！石破さん、すごい、自制できてる。あー、イベントとかね。確かに。なんか自分で遊びたいから遊ぶってより、やらなきゃになっちゃいますもんね。そうなってくると。まあ、14とかも、厳密に言えば多分あるんでしょうけれども、リセビとかがあって、なんかリセビが来たら、これとこれとこれとこれをやって、とか。私全然そこ意識してないんで、立ち回りとしたらめちゃめちゃ損してるかもしれないんですけど、なんかそれをね、やり始めちゃうと、まあそれの、そのルーティーンが楽しいっていう人もいますからね。なんか、あ、リセビ来た、やったーって。よっしゃ、イベント回そう、とかっていうのが楽しいっていう瞬間もあるのはわかるので、それやらなきゃっていう感覚になるのならやらなくてもいいのかなと思うんですが、頑張らなきゃって確かにレイシマさんが言ってるような感じだと、辛くなっちゃいますよね。なんかやらなきゃっていうのが、なんかもうやりたいからじゃなくて惰性でやっちゃうというか。田中さん、月額課金1500円。ねえ、月額1500円を高いと見るか安いと見るか、その価値を決めるのは皆それぞれ。いや私はね、もう価値を感じている。14もね、結構遊ぶ頻度が少なくなっちゃったりしてるけど、それ以上の価値を感じているこの作品には。もうむしろ私がまだ遊んでる範囲って無料で遊べちゃうのでね、これ。フリープレイで遊べるから。それをもう1年かけてまだそこまで行ってないから、私はもうすでに課金ユーザーで、初っ端から。まあ、それぐらい14はもうこれから長くお世話になっていこうという覚悟で始めたから、全然いいんですけど。まあ、課金してないと、触れられてない、範囲も多分あるでしょうから、範囲というか要素、所持金とか他何があるのかちょっと分かってないけど、多分皆様とこうね、いろいろやり取りしながら遊べてる一部とかもきっと課金してないとやれてないんだろうなって考えると、課金してよかったなと思いますね。伊藤熊五郎さん、金出せばなんとかなるとかは好みじゃないのよね。あー、分かります。お金でね、強いキャラ手に入るとか、まあ今は、特に FPS とかもそうですけれども、キャラ解放とかでね、お金使うところはあるけど、それによって優劣とかまではなかなか決まらないようにはなってると思うんですけど、お金かければかけるほど強くなるとか。まあシングルプレイの、まあガチャゲーとかだとやっぱりキャラクター性能とかで、他の人と差がつくっていうよりかは、まあ持ってていいなとか、あ、これ当たったんだよとかっていう、なんかこう、なんだろうな、優劣性って言ったらおかしいけど、自慢できるとか、そんなのあるかもしれないですけれども。まあ私もそれはやっぱりね、好みじゃないですね。それだったらゲーム内で、ここの、このクエストを受けたら手に入るとか、そんなの方がね、やっぱり好きかな。お、クレアさんブルプロもやってたよ。そうですよね。クレアさんなんか X でブルプロやってるの見たような気がして。ちょっとね、差し入れのニュースが今日飛び込んできましたけれども。楽しんでいる方がいるのは間違いないんでしょうけれども、サービス継続するのにはちょっと厳しかったというところなんでしょうね、ブループロトコル。伊藤熊五郎さん、それで泊まる人はまあいいと思うけど、大抵泊まらない人多そう。あ、お金ですよね。いやー、確かにお金かけて手に入らなかった時ですよね。8000円、よし、絶対8000円しか課金しないと決めて、もう8000円を使うために課金するだったらいけそう。このキャラを手に入れるために8000円ってなって、それが手に入らなかった時、あと1000円、あと1000円、あと1000円、複
膨れ上がっていき、でまた新たなキャラ導入、あーあれも欲しい、あと1000円、あと1000円、あと1000円みたいな風になっちゃいそうな気がしますね。なんか自分としてソフトを1本買ったっていう気持ちを目的に8000円だけ課金するって決めればなんかまだいけるような気が、いやでもむずいか、むずいかな。伊藤くまごさん、 PS5 値上げすぎ。いや今回ね大胆に行きましたよね。前回が多分ね2022年の何月かまで覚えてないですけど、値上げした時は5,000〜6,000円だったと思うんですよね。6万今6,980円か。今回13,000円値上げですもんね本体。いやーなかなか上がった。まあねー、最近の物価高、為替の影響とかなんでしょうけれども、日本円1ドル140何円とかっていうことを考えれば、発売した当初のレートと比べてみれば 1.5 倍ぐらいになっているとすれば、まあそれは妥当な数字なのかって思えるけど、いやーゲーム機8万円、いやーきついめっちゃきつい、おすすめできない。プレステ5めっちゃいいですよ。来年モンハン出るよ。GTA5 出るよ。デスストランディング2出るよ。みんなでやろう。やろうよ。え、いくらなの ?8 万円。高い。高いのよ。6万6000円でも高いのに。高い高い。ちょっとね、8万円のゲーム機は高いな。その、ね、PS5 っていうものの価値で見たら、ゲーマーとしては買って後悔もないし、8万円かけてもモンハン遊べるし、GTA5 じゃない6遊べるしって価値あるけど、人には勧められないな。しかもなんか PS5 Pro が出るかもとか言われてますしね。いくらになるんでしょうか。田中さん、ドラクエのジェム買ってたな。あ、田中さん、ドラクエのジェム買ってた。ドラクエのジェムっていうことはドラクエウォークでしょうか、それともなんかまた別のアプリでしょうか。田中さんも課金のゲーム遊んでおられたんですね。ドラクエウォークは今でもね人気みたいですもんね。あ、五十嵐ボンテツさん、こんばんは。先日に引き続き遊びに来てくださりありがとうございます。今日は夜の配信でございます。いつもはちょっと朝にやってることが多いんですが、今日はお仕事はお休みでしたので、ちょっと用事があり朝とかはできなかったんですが、夜に配信をつけております。遊びに来てくださりありがとうございます。お時間がありましたらぜひゆっくりなさっていってくださいませ。今ですね、ご覧いただいている通り皆様とお話ししております。私の配信は時としてゲームを遊び、時としてゲームの進行よりもお話、皆様とのお話が楽しくて楽しくて止まってしまうこともあります。マイペース配信でございます。伊藤熊五郎さん、ゲームは体験が大事って思ってるから、円で強くなっても楽しめない。あー確かに、私も伊藤熊五郎さんと一緒ですね。そこは体験が大事ね。ほんとそうですね。自分の腕が良くなって強くなるとかじゃないですもんね、その課金ゲーだとね。まあでもキャラが可愛いとかのそのキャラの中の人、声を当ててる人が好きとかね、あるんでしょうね。さすがに私もね、ちょっとハンめぐみさんとか、東地ひろきさんとか、声優さん結構好きな方いますけれども、が当ててるキャラ出たら、出てもね、そこはちょっとね、やろうと思わないですね、あんまりね。14に関してはね、ハンめぐみさんが始めたっていうところがね、結構自分も始める動機の一つにはなったんですけど、同じものを楽しむっていうのはなんかね、特別な体験で。ちなみに今、ハンめぐみさんは、グレン編をクリアしたぐらいなので、ちょっと先を言っておられる。あんなにお忙しそうな方よりも私遅いってどういうことやねんっていう。やばいよ、本当に。田中さん、3000円で来なかった時。いやー本当に絶対あと3000円いっちゃいますから、余裕で。その3000円がもったいないと思っちゃってね、
使っちゃった3000円がもったいないからっていうところでなんか目的が変わっちゃうんですよ。3000円だけ課金しようって思って課金したものが、あ、この子が出るまで、とりあえずこの子が出るまでとか言って、それがまた次の機会にね、またあ、これも可愛いな、欲しいなってなっちゃう。課金ゲーは沼や。田中さん、展示品を4万5000円で必死。展示品を4万5000円。プレステ5のことかな。いや、本当にやばいよね、値上げが。とんでもないですね。コントローラーとかもだって1万1480円でしたっけ。ちょっと値段が間違ってたら申し訳ないんですが。とんでもない。いや、私ね、今使ってるコントローラー、使ってるものが2つあって、まあでも若干、押し心地が、こう、変化してきている。まだ使えないってことは全然ないんですけど。ものが2つと、で、1個新品持ってるので、まあ今のところ買い足し予定とかはないんですが、アストロボットのね、コントローラーが11,980円で販売ってなった時に、なんでちょっとだけ高いんだっていうのは、このね、値上げの伏線だったっていうね、説。アマゾンとかではもう買えなくなっちゃってるんですけど、あのヤフーショッピングの上新ウェブでは11,980円で売ってて、今日めっちゃ迷いました。うわ、買っちまおうかなって。あるじゃねえかって。値上げから考えたら500円しか変わらないので、あのデザインめっちゃいいんだけど、でも今12,000円の出費いて、しかもコントローラー一つ新品であるしなって。アストロボットのコントローラーしかも買ったら使うかっていう。あの可愛いの。でも使うか。私はあんまそのなんか、グッズとか置いとく方じゃないから、多分使っちゃうと思うんですけど。まあ、それだったら普通にコントローラー1個あるし、いっかってなっちゃって、まだ買うには至ってないんですけれども。もし、ね、アストロボットのコントローラーが欲しいっていう方は、一度覗いてみてください。今日の朝の時点ではありました。伊藤熊五郎さん、知らない人は、買わせがって思うだろうけど、ソニーとか1兆円近く利益出してる、儲けすぎ。あ、みたいですよね。まあ、ソニーってもちろんゲームだけじゃないですから、いろんなところで、ね、事業展開してますけれども。いや、増収増益出してるって聞きますもんね。ゲームだけで見ても。なのに、まだまだ儲けません。まあ、でも、この日本だけ逆ザ状態で、サービスを維持するほどには至ってないってことですよね、きっと。まあ日本ってまあ全体から見たらね、かなり小さな市場なのかなと思うんですけど、まあそれでも無限にはできないでしょうから、そこだけ安い状態で利益無視でやれるほどの、まあ、自力は絶対あるでしょうけども、ソニーさんやばいよこれ。任天堂スイッチの後継機とかもね、来年の3月までには発表されてますが、いや、任天堂の後継機もどうなるのか。ちょっとね、ゲーム機って高くても5万円ぐらいっていうイメージだったけど、今もう、7、8万、6万、7万、8万が当たり前になってるので、いや、でも任天堂のゲーム機はさすがに、6万とか言っちゃったら手出せないですよね。もう6万だけでも、きつい気がする。なんかもう、プレイステーションとか、まあ、Xbox も若干この間値上げしましたけど、まあ、プレイステーション5はさらにその上を行ったわけですが、なんか6万が安く思えてしまう。それは麻痺なんですけど。いや、でも59,980円が限界な気がする。なんかまだ。いや、でも、任天堂もそれはしないか。5万超えたらもうなんか高い気がするような。でもね、昨今は性能も上がっていっているけれども、グラボとかがね、そう思ったよりもなんか安くならなかったりとかっていうのも聞くので、どうなんでしょうか。それはちょっと蓋を開けてみないとわからないですが。伊藤熊子さん、ゲーム業界は儲けすぎたら歓迎してほしいわ。ね。まあ、ゲーム業界というか、こう、売れるものはドカーンって売れるし、ダメなものはほんとドーンってダメだし、もう分かりやすいですよね。どのような形で還元しているか、行くか。
まあでも今の時代ね、サブスクでもゲームって遊べるから、ユーザーとしては結構サブスクに入るは一つの手段かなと思うんですが、まあ、最新のゲームはやっぱ少ないですけど、 PS のカタログとかね、結構いいゲームが早い段階で入ってきたりもしますし、まあ、Xbox とか PC でゲーパスに入ったら結構デイワンできますけれども、まあ結構海外に向けてのゲームが多いので、日本向けのゲームはちょっと少なめではありますけれども、それでもね結構ペルソナ3のリロードとかもデイワンできたりしたし、サブスクに入るってのは結構いいような気がしますけれどね。そこで元取っていくっていう、結構ね、まあ元の値段とかを調べながら、自分は一体年間で、まあそのサブスクに入ることでいくらかかって、このサブスクに入ったことで遊ぶゲーム一体いくら分私は遊んだんだろうっていうことを計算してやっていったりするのも面白いんじゃなかろうかと思ったりしてしまいますが、田中さん台風邪魔だろ、台風ね、もし今台風に、台風の進路上にお住まいの方おられたら気をつけていきましょう。ゆっくりねっとりと今台風歩んでおりますので、日本列島をふんふんふんって日本観光しておられますので、台風が、私たちはねちょっとこうしっかり気をつけて、もう仕事なんて休んでもいい危ないと思ったら、台風ほんと邪魔すぎますね。私が今住んでいるところ四国、徳島県は最接近はおそらくあさってしあさってあたりっぽいので、当初ね今日あたり28日ぐらいが暴風雨だったのに、気づけば3日ぐらいずれてる。今日私休みだったのでね、どちらかというと今日接近してくれた方がまあ引きこもれたのでよかったんですけども、絶賛明日から仕事でございます。4日間、台風の中頑張るしかなかろうもん。伊藤熊五さん、体験して手に入れるのはいいと思うけどな。いや、めちゃめちゃ私もそこは同意でございます。伊藤熊五さん、まあ、体験して味わうゲーム、まあ、もちろんその課金するゲームもうそういう体験があるのはもちろんなんですけど、まあ、RPG でキャラが強くなっていったりとか強敵を倒すとかね、もちろんその部分もあるんですよでしょうけれども、課金がもちろんね全てではないと思うので、ゲーム体験はね本当に素晴らしいものですよ。今となっては技術は発展し、グラフィックが綺麗なゲームは当たり前に出てきておりますが、その中でもアイデア勝負で素敵な作品がねたーくさんある。それこそ私が今もう一個遊んでるサンナビもそう、あんなに昔からもうねあるドットで描かれたあのゲーム、昔からあるテクノロジーで、まあ、昔にあったテクノロジーだけではない今だからこそできる表現なんでしょうけれども、素晴らしい作品がいっぱいあるのでね、本当にゲーム好きでよかったと思っております。壁さん、壁おじさんがロムってますからの番茶、壁さん今日も遊びに来てくださってありがとうございます。今日は14新制裁スタートで遊んでおりましたからの、皆様とトーキングお話ししておりました。もしお時間がありましたらぜひゆっくりなさっていてくださいませ。日本はでかい方の一市場です。あ、結構日本でかいんですね。伊藤熊五郎さん、でかいからこそ値上げしたのかということは、くー、まあしゃあないんでしょうね。まあ売れてますもんね、だって値上げしてからも。まあこの値上げでどうなるか、でも売れるか。だってモンハン、まあモンハンが多分ね日本ではでかいと思うんですけど、来年、いや絶対買いますもんねみんな。Xbox でもモンハンワイルズは出ます。でまあ Xbox もこれからまた値上げする可能性もありますけど、まあ、この値上げ、この料金のまま、まあ、モンハンワイルズ発売日を迎えたとしたら Xbox の方がコスパよく遊べるんです。ほぼ多分そんな別に PS5 だからグラフィックがいいとかロードが早いとかないと思うんですよ。多分ですよ。ここは憶測なんですけど、でもきっと PS の方が売れちゃうんだろうな。こんだけ値段高くても、それぐらいソニーのブランドはでかいからな日本で。 Xbox もすごくいいハードなんですけどね。めちゃラグってる。あれ、ラグってるかな。皆様ラグっておりますか。私の声ラグっておりますか。
あれかな、もしかしてコメント返しがめっちゃ遅いっていうちょっと私のねコメント話がね長いからコメント拾うのがちょっと遅くなっちゃって、それがもしかしてラグに感じちゃってますかね、カビおじさん。もしかしてガチでラグってる。どうだろう。伊藤熊五郎さん、新しいスイッチ10万円ガーンってなったら買えん。10万はやばい。カビおじさんごめんなさい、私めっちゃコメント拾うの遅くなっちゃってたなっちゃってました、申し訳ございません。一つ一つのコメントに対してね、こう熱が入っちゃって、そしてゲームの進行が止まっている、つまりラグっている申し訳ございません。いやスイッチ10万円は絶対ないと思うんですけど、テステス、ナイステステス、ありがとうございます。スティーブさん、スイッチ10万は本当にやばい。いやスイッチはね、3月中に発表となってますが、9月もしくは10月ぐらいに発表来るんじゃなかろうか。3月までと言っておいて3月になっちゃうって可能性も、なきにしもあらずか、この経済状況とかを見て値段設定とかに悩んでいる可能性もありますし、生産はねめっちゃしてると思うんですよ多分ね。転売対策とかはしてますみたいなことが確か公式のアナウンスもあったので、そこはちょっと安心したいなと思うんですけど、値段がねどうなってくるか。まあね、すぐに買わなくてもいいかっていうところもあるので、ソフトラインナップ次第かなというところありますが、値段も気になりますよね。伊藤熊子さん、台風めっちゃスピード遅くなったのね。台風ね、すごい遅いですよね。今どうなってるだろう。見るたんびに進路もスピードも遅くなってるので、私の米返し並みに、にゃはー、自画自賛じゃない。自虐言ってる場合じゃない。自虐してる場合じゃなかろうがって感じなんですけど。あ、レイシマさんも14やりつつロムっております。あー、ありがとうございます。レイシマさん、良きエウルゼアライフをお過ごしください。レイシマさん、お互い楽しんでいきましょう。ありがとうございます。んー、やっぱ31日になってますもんね、四国に接近するのが。28日8時が今こんなとこ。上陸してからは若干スピード上がってくると思うんですよね。よいしょ。カビオンさんのめちゃラグってる。せやね、ありがとうございます。スティーブさん、テステステス、ありがとうございます。伊藤熊子さん、コメントに対する感想が長くなりがち罪ですそうなんですよ、脳に出てくる言葉はねもう全てアウトプットしてしまう罪です時にちょっと慣れ慣れしくなったり、言葉がおかしくなったりするのはご愛嬌で許してください。不快に感じた時は不快ですとおっしゃってください今のはちょっと良くないと思うよって、ぜひコメントお待ちしております確かに実際あるな。田中さん、ありがとうございます。いや、いつかねこんな皆様からのコメントも読めなくなるぐらい、あー人気の配信者になっちゃうのか、うわー急にどうした、うわーうわー。いやでもそれでも読んでいきたい、しっかり読んでいきたいぞ。もうそれはすなわち雑談配信だ、ゲーム配信ではなく雑談配信なのだ。人気者ってすごいですよね、人気者になるっていうのはすごいことだ、才能の塊なのだろうか、運もあるんでしょうけれども。
スティーブさん大丈夫そうです、ありがとうございます。そしてレイシマさんも14やりつつ頑張っております、ありがとうございます。ハベおじさん、 Y は 3COINS の格安コントローラー300円弱のやで、あ、3000円弱のやでありましたね。可愛いですよね、あの 3COINS のやつ。私もなんか 3COINS で店頭で見かけたことはあるんですけれども、可愛い、全然使える感じですか、壁おじさん。あのプロコンっぽいやつですよね。え、あれって、あ、あれスイッチでしか使えないんでしたっけ。伊藤熊子さん、今の予想では本州は太平洋側全部直撃か。そうですよね、沿っていきますよね、縫っていく太平洋側を。結構ね、ほんと日本の島に沿って進んでいくような形で、まあもちろん先の進路はね、ちょっと大きく半があの円が示されているので、このちょっと上に行ったり下にずれたりっていうのはあるでしょうけれども、それでもやっぱ台風でかいので結構ね、全体直撃って感じですよね。まあ関西を越えて関東とかには行く頃にはもうだいぶ勢力としては弱まっているでしょうけれども、こんなにね地上を沿っていくとすれば、それでもやっぱ油断ならないので、ぜひ気をつけていきたいところ。ゲームの吉田は若いままだこちら違法の詩人さん、いやでもやっぱグラフィックアップデートでより鮮明になりましたね、吉田さん。ずっと若いまま、11周年経った今もやっぱそれは旅をしているからなのかな、違法の詩人ということで。あ、旅してないのか、もうエールザーに永住してるのか。あー、やっぱそうですよね、配列 PS か。あ、配列 PS なんでしたっけ。おお、それをバリバリ使ってるんですね、カビおじさんは。良きですね。値段っていうよりもね、自分の愛着を持って使っていくコントローラー、良いですね。あ、そういう意味ではやっぱりアストロボットのコントローラーもいいか。愛着を1万2000円で買うか。アストロボットのね、ゲームはね買いたいと思ってるんですけれども、むむむむむ、防波堤にチェックに行かないと。チェック行ったらチェックに行ったら危ない、防波堤は大丈夫ですからチェックには行かないで皆様私ね、住んでるところ防波堤目の前です。防波堤というか、まあ、テトラポットとかがね結構いっぱい並んでいるところですね。結構海辺の近くでございます。さてさて、新制裁を進めていこうか。花火をねどうにかしたいというお話なんですけれども、なるほど、それならやはり冒険者の彼を連れてきて正解だったようだ。私は花火のことについて点で分かりませんが、街頭に出てカイトの市民たちが新制裁の花火をどう捉えているか聞き込みを行おうじゃないか。そうした情報収集はお手の物だろう。助かるよ、ただここで待ってるだけってのは私の性に合わないからね。自分の耳でも聞くために兄さんと一緒に行っていいかい。なんか姉御肌な感じですね、あよよさんは。じゃあ早速人通りの多い場所で聞き込みと行こう。加工下コンパン層のひとまずエーテライトプラザに向かおうかね。その間僕は実行委員と相談を進めておくから、進展があったらアフトカーソルで合流しよう。より良い新制裁のためみんなで力を尽くそうじゃないか。オッケー、腕が鳴る。あよよさん可愛いですね、あよよさん。あよよと話す、じゃら、鮭とイクラの親子丼さん、こんばんは。遊びに来てくださってありがとうございます。ピアス可愛いんですよね、あよよさんのカーバンクルのピアス可愛い。
オッケー、エーテライトプラザね。うわお、結構みんな いるね。結構重くなるくらいに人がいます。じゃらー、妥協禁断。じゃらー妥協禁断っていうことは我慢するなよってことですか、サケとイクラの親子丼さん。兄さん見て見て、リディル都会だ。そうなんですよ、リディル都会、都会かよっていうぐらい人がもう、うわわわわわわ、おおおおおお、すげえ、みんなで撮ってる写真すげえ、キャラかわいい。兄さん見て見て、今回ここから国際外相通りにかけて新制裁の飾り付けがされてるんだ。こうした飾り、祭り飾りを見ると、ああ祝祭が始まったんだってなんだかワクワクするんだよな。そういう人カイトには結構いるみたい。さてと、それじゃ手分けして道行く人に尋ねてみようか。あなたにとって新制裁の花火はどんなものって感じかな。国際外相通りを歩きながら話を聞いていくのが良さそうだから、お互い4人くらいに聞けたらフェリードックでお茶を。また後でね。オッケー。ひゃー、人いっぱいよ。花火どこで上がってんだ。うわすごいね、人のユーザーの数がすごい。オッケーオッケーオッケー、こっちね。うわーお、すごいね、スボズブレートさん。へい、いらっしゃい。なんだい、何か聞きたそうな顔してるじゃないか。ヘビラン、ヘビが走る。ヘビラン、え、お名前ですか、ヘビランさん。ヘビが走るというか、なんていうか、ヘビってなんて言うんだろう、走るっていうのかな。じゃらん、ヘビが走る、なるほど。じゃらー、じゃらー、じゃらー、サケとイクラの親子丼さんのじゃらーは、じゃらん、ヘビが走る、じゃらー、じゅららー、じゃらーん私が全然分かってない、理解ができていない。ヘビって走るっていうか、なんて言うんでしょうね、あれってなぞる。シュルルルル、ヘビがシュルルルルなんて言うんだろう、新制裁の花火か。俺の場合ドカンドカンってな打ち上げの音を聞くと零細直前のことを思い出してしまう。あの頃は国家団が立ち上げられた直後にグランドカンパニー復古祭っていう祭りが開かれてな、ひっきりなしに花火や祝砲が放たれたんだ。連日バカ騒ぎでよ、楽しいもんだったが、今にして思えばあれは不安の裏返しでもあったんだろう。なるほどね。だからよ、せっかくの新制裁ってんなら、今この時代だからこその希望を抱かせるような花火が見たいと思うぜ。なるほど、未来への希望ね。それを花火で表現ってなかなか難しそうだな。とんでもなく明るいとか、昼はにぎわい、夜は花火、西風に喧騒が心地いいぜ。我ながらいい時期に航海から戻ってきたもんだ。それであんた何か用なのかい。新制裁の花火か。フーム、新制ローン知事は大変だった。伊藤熊五郎さん、その当時遊んでいたんですか、伊藤熊五郎さん。
いや、大盛り上がりだったでしょうね。まあ、もちろんその吉田さんとかの発信とかもありました、あったでしょうし、いやー、その盛り上がりは本当大きな経験ですね、きっと。まあ、うまくいくかわからないっていうところももちろんありますけれども、その時遊んでいたユーザーは、まあ、試してみようかっていう方もいたでしょうし、その QFF14 から遊んでいた方もいるでしょうし、まあ、吉田さんとかの発信を聞いて、これなら信じれると思って遊んでいる方もいたでしょうし、新制裁は1キャラで終了しました。大盛り上がりもだけど、インするのに1時間とかだっけか、それ以上だったか。カビおじさんがそんな1キャラで終了だなんて、そんな、またまた、みんなやっちゃうんじゃないんですか結構大変なんですかこれ、もしかして。ドクマゴさん、大盛り上がりもだけど、インするのに1時間とかだっけか、それ以上だったか。わお、大人気アトラクション。言うなれば14のログインって、まあ、チケット売り場みたいなもんなんですもんね。入り口は一つだから、入ったらまあたくさん入れるけれども、入るまでは、まあ、チケットちゃんと並んで入ってねっていう順番はどうしようもないという。新制裁の花火か、フーム、せっかく訪ねてもらったことだし、少しばかりこのジジイの昔話を聞いてもらおうか。俺は貿易であちこちに船を出してるんだが、零細当時はちょうどラザハンから戻ってきたところでな。空には迫り来るダラガブが不気味に輝いててよ、どいつもこいつも不安げに空を見上げてたわけさ。零細の後遺症ってやつのせいで前後の記憶は曖昧だが、皆のあの表情だけは忘れられねえ。なるほどね、零細の後遺症か。伊藤熊子さん、アーリーアクセスで人多すぎてインできない人もいた。アーリーアクセスでさえも。いや、とんでもない人気だったんですね、運営が想定する以上の。いや、それはすごいですね。一度は QFF14 信用を失ったとはいえ、やっぱまあそこまでのストーリー作りとか発信とかもきっと素晴らしかったんでしょうね。いや、たまにね、PLL でしたっけ、あの発信、吉田さんの1回目から見返したいなっていうか、見てみたいなと思ったりするんですけど、なかなかね、ちょっと時間が取れずにいるんですけども。僕は何日かは街が長すぎて諦めた。あー、さすがにもう放置するしかないですもんね、それは。画面に釘付けになってられないですもんね。1時間とかか、インに。でも入りさえすれば遊べるんですもんね。なんか抜けたりはしなかったんですか、入ってからは。抜けたりというか、こう追い出されると言いますか。そんなわけでよ、俺は零細を乗り越えた今の新制裁の花火が大好きなんだ。空を見上げる連中の顔を笑顔にさせてくれるからな。なるほどね、ダラガブが迫ってきてる時の不安な表情を思えば、今花火を見つめる顔は素晴らしいと。おお、いいね、いいね、そういうのいいよ。素晴らしい話を聞けたわ。価値があるんだよね、そういう意味ではね、花火か。おお、いいね、切れた。クリスタルタワーのあそこに、クリスタルタワーじゃねえかあれ。うおー、すげえ。おー、綺麗だ。めっちゃ綺麗。いいな。花火、沖からも見えるかしらね。あら。新制裁の花火についてですって。ちょうど今そのことを考えてたのよ。あなた、新制裁の花火は東洋からも見えると思う？そうよね。わからないわよね。実は夫が新制裁の時期に航海から戻るって言ってたんだけど、潮の都合でまだ帰れないみたいなのよ。あの人、新制裁を楽しみにしてたから、せめて沖から花火が見えてくれたら心持ちも違うと思うのよね。もし大きな花火が上がってくれるのなら、
離れていても同じ空を見て神聖祭の空気を感じられる。そうなってくれたらいいわね。愛じゃないか、それ愛ですね。なるほどね。ある意味だから人の思いを汲んだような花火であったらいいってことか。スホジュビさん、おや、冒険者の兄ちゃんじゃないか。どうしたのかい、どうかしたのかい、どうしたのかいそれはおかしい、日本語として。どうかしたのかい。神聖祭の花火についての街頭調査。なるほど、英雄だなんだと呼ばれるようになってもあんたは相変わらず妙な仕事を引き受けてるんだね。神聖祭、霊祭を悼む祭りで上がる花火か。第七霊祭で肉親を失った身からすると当然だけどやっぱり感じるものはあるよ。派手に花火が打ち上がる音を聞くたびに死んじまった両親にもこの音が届いてるのかなって思うんだ。聞こえているなら正解の底から顔を出してこっちを覗いてみてくれよってね。悲しいことも辛いことも多かったけど、バデロンの親父やいろんな連中が助けてくれて私はどうにか生きている。なるほどね。ん、この人ってなんかで関わったことがある人かな。なんか結構知った感じのセリフですね。ちょっと覚えてないけど。その姿を見て安心してくれたならゆっくりと眠ってほしい。神聖祭の花火が上がるたびにそんなことを考えるのさ。なるほどね。フェリードッグの指定地点で待機。OK？ あら、フレンドの方がいる。ペチアマリリスさん、待ってください。しっかりちょっと名前を確認しないと私ちょっとね、14の言うお名前となかなかこう合致まだできてなくて、ちょっと確認を。むむむむむ、お名前がメモできてない方かな。申し訳ないな、大変申し訳ない。ふう、めっちゃ申し訳ないな。やばい、わかんない。シーブックアノーさん、ちょっと待って、今あ、撫でてくださった、ありがとうございます。カイモツさん、スミデータベースにお名前がないだと VPKR。 え、サララさん、マジで。カイモツさん、めちゃめちゃお久しぶり。今偶然会ったのかな、もしかして配信を見てくださっている。こんばんは。この声が届いているかわからないですけれども、私じゃない、フォトフレンド、サララさんじゃないですよね。くっ、データが不足しておる。めちゃめちゃ申し訳ないな。もし配信を見ていてくださっている方でありましたらば、私ですと教えてくれたらめちゃめちゃ嬉しいです。めちゃめちゃ申し訳ない。疑問を、
そうなんですよ。だからね、そう、フレンドさんであることは間違いないんですけど、ピーチアマリリスさん、なんかめっちゃお名前はもちろん聞いたこと、ちょっともう一回見よう。いや、これは本当に良くないんよな。だからこそメモっているんですけれども、ちょっとそのメモからちょっとメモれてない方も中にはいらっしゃって、くー、もしかしたら配信でとかじゃなくて、配信で遊びに来てくださってる方のご友人の方で一緒に遊んでっていう可能性もなきにしもあらずだけど、いやでもそれは違うな。と私がメモ忘れをしている。くわー、めちゃくちゃ申し訳ない。とりあえず申し訳なさを、大内輪で仰いで、それぞれの冒険に出よう。あー、くそー、めちゃめちゃ悔しい。悔しそう。だって、お相手の方からしたら、あってなってるでしょうけども。申し訳ないなー。渋加納さんも、良き旅を。青子。くー、悔しいです。非常に悔しい。ああいう時どうすればいいだろうな。いきなりお名前を教えていただいてもよろしいですかって言ったらめっちゃ失礼だろうし。どうすりゃいい。ごめんごめん、待たせちゃったかな。話は聞けたかい。いや、やっぱ新生祭はいいな。なるほどね。私が声をかけた人たちも思った以上に新生祭の花火に熱い思いを抱いていたよ。霊祭の記憶は辛いものであっても、謎のフレンドねえ、いやー本当に申し訳ないんですが、わからない。くー、データベース、我がデータベースジョボイ。もちろんね、なんかこちらからいきなり勝手にフレンド申請したっていう方はいらっしゃらないはずなので、配信で一度は来てくださるか、くださった方、もしくは配信に来てくださった方が一緒にパーティーに誘ってくださった方のはずなんですが、くぅ、それぞれが前を向くために花火は役に立っていたんだね。正直嬉しい。そうだよね。自分のやってることにどういう意味があるんだろうっていう再確認は、うわ、いいね。確かにそういう意味でもいいクエストだな、やっぱり。そう、自分のやってることに何の意味があるんだろう。やっぱ自分のことはね、過小評価してしまうし、分からなくなっちゃうもんなんですよね。ねえ兄さん、話を聞いたカイトの人たちに新しい花火を送るとしたら、どんなものがいいと思う？とにかくド派手なもの。誰かの背を押せるようなもの。未来への希望を感じさせるもの。背を押せるっていうのはまた違うもんな。未来への希望を感じさせるものがいいんじゃない？
希望か。いいね。霊災を乗り越えたみんなが心晴れやかに未来へ歩み出せるよう、夜空いっぱいの花を送ってやろうじゃないか。新聖祭は霊災の犠牲を悼む鎮魂のお祭りでも、それと同時に皆が前を向くための気持ちの区切りとしての意味もあったわけだ。ふむふむ。すみこんばんは。エグニプ最高さん、こんばんは。いらっしゃいませ。遊びに来てくださってありがとうございます。今は14の新しいシーズナルイベント新聖祭を遊んでおります。いろんな人に話を聞いてそれに気づけた。新しいゲームを買うなと言ったよな。グワ、バレた。どうしてそのことを知っている？エグニプサイコさん、なぜ知っている？ああ、私が言ったんだった。買っちゃいましたよ。神武迷路、読み方が違っていたら申し訳ございません。カンナ迷路かな。あのゲーム、しかも配信 OK みたいなので、サンナビをクリアした暁には遊ぼうと思っております。重くそノベルアドベンチャーだから、なんかめっちゃ文字を読む、もしくはフルボイス、あのゲームフルボイスだとすれば本当に読んでるだけになっちゃうんですが面白そう。あとね、昨日の忍耐で未解決時間は終わらせないといけないからと、リファインドセルフ生活診断ゲームとか、めっちゃなんかそれ系のゲーム面白そうなのがいっぱいで困り果てている私。プレイステーションやりやがったね。やりやがりましたよ。さっきその話題皆様とお話しておりましたが、やりやがりましたよ。ちょっと今回の値上げは痛いですね。幅がでかすぎる。いろんな人に話を聞いてそれに気づけた。おかげでカイトらしい特別な花火のイメージもつかめたよ。サララさん、未解決事件はぶっ通してやってしまった。うわ、それぐらい面白いんですね。確かに Steam のレビューですとね、あれが圧倒的な好評なんですよね。ちょっとね、あの作品はね、ずっと気になってたので。メディアのレビューとかもすごい高いですし、なんか独特だなと思っていたので。スイッチで来るっていう昨日の忍耐の発表は本当に嬉しかった。あとね、ネバー、あのグリスっていうね、ちょっとなんかこうアート作品っぽいゲームの、同じクリエイターの方が作ってるゲームだと思うんですけど、あれが10月発売っていうのも嬉しい発表だったな。本当に昨日のね、忍耐はまあ多分大衆的に見たら対策とかはあんまりなかったと思うので、小粒なイメージ、あと過去作のリメイクとかも結構多かったですしね、リマスターとか。いや、でもそれでも嬉しい発表多かったな。原水 1&2 も、まあ、来年出るって、もう発売日も決まったし、空の奇跡もな。いや、いつか FC からやりたいよ。ずっともう奇跡シリーズね、いっぱい出てますけど。いや、でも空の奇跡、 FC はやったことあるけど SC からやってねえしなみたいなあったけど、 FC のあの BGM 聞いたらもう思い出す。パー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 。ってことは、サララさん、未解決事件はっていうところでちょっと話が戻っちゃうんですけど一人でめっちゃベラベラ喋ってんの私。ぶっ通しでやってしまったってことは、そこまでボリュームは大きくないんでしょうか。エグニプ最高さん的には忍耐は一本も揃えなかった。あ、まあでも、エグニプ最高さん好きそうなタイトルはあんまなかったですね。RGG サミット2024年9月20日。なんだろう、RGG サミットって。RGG。RGG。カビおじさんがプリンプリンお尻、プリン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 、かわいい、お尻がかわいい。
サララさん、そうですね、サクッと終わるタイトルではあるかも。おー、それもまたいいですね。じゃあどっか、まあ私の場合ちょっとね、お話ししながらになるから、ちょっと多くの時間を取りながらで1回でねクリアしたいなーと思いますね。なんか間を切っちゃうとちょっと集中力というか、その没入感そがれちゃうしそうなので、いや楽しみだな、あれは絶対に遊びたい。なので9月はね、ちょっと本当にテキストアドベンチャーが多くなるかもしれません。本当に。かまいたちの夜トリプルもね、やりたいですけど、あれは配信でもしかしたらダメな可能性があるので、まだちょっと考えどころではあるんですけれども。サララさん、教えてくださってありがとうございます。エフニフ最高さん、ごとくじゃ、あ、ごとくか。失礼いたしました。なるほど。9月20日なんですね。ということは、今ね、絶賛、オーディションやってますけれども、来ますかね。極み3はまあまだ発表されないでしょうけれども、次なる、このオーディション、何のためのオーディションなんですか、ごとくが出るでしょうね、きっと。なんだろう。ジャッジアイズシリーズなのかな、どうなんでしょう。純粋にごとく9。答えは船だ。鎮魂の弔い法、そして船出に捧げる祝法、そうした航海文化を神聖祭の花火と融合させるのさ。おお、いいね、リムサロミンサっぽいですね。キムタクさん3、代役立てないと。え、キムタクってもう出れないんですか ?3。キムタクさんはもうダメ。1と2で、お役御免になっちゃってるんですか、ストーリー的に。私ね、1は遊んだんですけど、2遊んでないんですよね。ロストジャッジメント。じゃなくて。あ、違うんですね。また別の理由が。あー、なるほど。ん?キムタク3、代役立てないと。あ、違うか。ガラディオン湾にずらりと船を並べて派手にぶちかます。どうかな?そんな花火を見たいと思ってもらえるだろうか?いいじゃん!よかった。じゃあとりあえず詩人さんのところに戻ろうか。上甲板層のアフトカーセルにいるって言ってたね。いや、いいですね。人に話を聞いて自分の方向性を決める。いや、私はね、最近自分の配信とか、もうそもそも生き方の方向性はどうしていくべきなのだろうかということをね、大げさに悩んだりするところがあって、自分はこうなんじゃなかろうかという重いところがあったりして、まあ、それはまたね、ちょっと雑談配信とかするときにお話しできればなと思ってるんですが、いや、皆様にはね、結構元気がいいよねって、元気もらえますって言っていただけることがありがたいことにありまして、その時ね、すごく自分も嬉しい気持ちになるんですよね。その言葉をかけてくださることもそうだし、誰かにそういう気持ちを与えることができてるんだなっていうことが、とてもとても嬉しくて。で、自分もむしろそうやってありたいって思って、まあ配信もそうだし、仕事をしてる時もそうだし、生きてるなっていうところがあるので、まあ元気でありたい。自分はそういう状態でありたいとも思うし、まあ自分と関わる人が、まあたった一人でもね、別に人数に、なんだろう、こだわりはないんですけど、まあ、たった一人でも、そうやって何か感じ取ってくださる方が、周りに少しでもいて、まあ、それに関わる人がまた、ちょっと影響を与え合うような、なんかそれがいいじゃないって思っちゃうんですよね。まあ、なので、まあ、元気が出る配信と、銘打って、活動していけたらなと思っていたりするわけでございます。めちゃめちゃあれですけど、短絡的な発想ですけど短絡的な発想だけど、まあそれはね、恩着せがましいと思う方もいるかもしれませんが、逆の意味を言えばそれはそれ、感じ方は人それぞれだから何も強制することはもちろんできないんですけれども。中尾明さん、なるほど、 FNF 最高さん、そういうことか。中尾明さんね。そうか。確かに、
ロストジャッジメントもジャッジアイズも出てましたもんね。そういうことか。さっきなんかセリフで出たやつ見たかったんだけど、なんて書いてあったんだろうな。すげえなこの花火。どこで撃ってるんだこの花火。そもそも海から撃ってるじゃん。ん？出ないか。みんな新鮮さやってますね。やっぱシーズナルイベント始まりたてはね、こう盛り上がりを感じていいですね。いやでもね、そうやって元気を少しでも与えられるような配信をやっていきたいですと言いながら、フレンドの方と出会って、ああ申し訳ない、どなたでしたっけってなってるのは本当失礼だから気をつけないといけない。本当にこら、こらこら、みんなやってない人ここにいるけど、わら、みんなやってない人ここにいるけど14よね。そう、それも様々。14やってないのに来てくださってる F2 最高さ、ありがとうございます。14はね、結構遊んでいる方がやっぱりね、配信に来てくださることが多いので、ほんと F2 最高さんも貴重なリスナーさんでございます。ありがとうございます。いや、二人ともお帰り。どうだい？何か花火の参考になる情報を得られたかな。なるほど、鎮魂の意味も持たせつつ、見た人が改めて前を向けるような弔い法と祝法か。はっきり言おう、嫌いなジャンルだ、わら。はっきり言おう、嫌いなジャンルだですよねでも F2 不細工さん、マルチが嫌いってわけじゃないですもんね。だってなんだっけ、ウォッチドックスじゃない、ウォッチドックスは UBI だ。やばい、めっちゃ題名出てこなくなっちゃった。ファイアウォッチじゃなくて、ウォッチドックスじゃなくて、ワンダーランドじゃなくて、W めっちゃ出てきてんのに、なんだっけ。そうだ、オーバーウォッチだ、それだ。エグニサイコさん、ありがとうございます。好きですもんね。今ね、 CS 機とかでも遊べるようになったバロラントとかは全然興味ないんですか。ヒーローシューターという意味で、あれもヒーローシューターなのかな。バロラントもない。あ、ないんだ。え、あれはどうですか。なんだっけ、12月ぐらいに確かサービス開始されると思うんですけど、マーベルの、あのヒーローシューターみたいなやつ出るじゃないですか。マーベルライブラズだっけ、題名がうろ覚えなんですが、あれもいらん。あ、違うんだ、やっぱ。じゃあ、ハマる何かがオーバーウォッチにあるってことですね、フニブサイコさんにとって。街の人たちに話を聞けたおかげさ。けど、アイデアを実現するには、いくつか解決しないとならない問題が残ってそうでね。いやでもなんかこういうね、街の人に話を聞くっていうことで思いますけれども、なんか今の時代って何でも調べられるじゃないですか、Google とかで。え、聞くんじゃなくて自分で調べろよって思う人もいるかもしれないし、え、聞いて、しっかり話を聞いてくれよ、こっちの思いもあるからっていう人もいるでしょうし、それは物事によるんだろうけど、まあ、今回の場合は花火っていうね、見る人の、なんて言うんだろう、まあ、感情とかにも、影響することだから周りに聞いてもいいことだけれども、俺は一体どうすればいいんだ、これからどうするんだいっていうことに関しては、周りの人にとっては別にそこまで影響のないことだから、そういうことはやっぱ自分で決めた方がいいんだろうな。ちょっと難しいところだけれども、と今ふと思いました。何でも聞けばいいってわけではないという。街の人に声を耳を
耳を傾けてっていう時もあるし、自分で考えるよってこともあるし、エグニプサイコさん、キャラのビジュアルが大事。なるほど、そこなんだ。重要なのは別にシステム云々とかじゃなくて、キャラの見た目か。街の人たちに話を聞けたおかげさ。けどアイデアを実現するにはいくつか解決しないとならない問題が残ってそうでね。それにはカイト民の言葉を見事に引き出してくれた兄さんの力も必要だと思う。もし手伝ってくれるならもう一度声をかけてくれると嬉しいよ。お、続くんだねこれ。打ち上げに多くの人の協力が必要になる。彼女の懸念はそれに関連したものかな。9月21日といえば、なんだろう、9月21日、9月21日ですか。東京ゲームショーとか違いますかね。いいえ、9月21日いいえで何か出る。9月25。あ、東京ゲームショーは9月25。東京ゲームショーね、小島秀夫監督が来るんですよね。そこが大混雑でしょうけれども、すごくすごく気になっております。EAFC25。 あー、そうなんですね、発売日。F に不細工さんにとっては楽しみな。サッカーゲー。あれでも9月27ってなってますけどね。これは違うのかな、また。あ、早く遊べるんですかね。新生祭と明日への花火。高いのを買えば早く遊べる。なるほど、アーリーアクセスがあるんだ。最近のゲームで結構ありますよね、高いエディションで。引き続き手伝ってくれるんだね、ありがとう。リムサロミンサの沖合にずらりと船を並べ、盛大に花火を打ち上げる。そのためには当然多くの船が必要だ。となればまずはイエロージャケットを率いるレイナー司令の許可を得なくちゃ話を進められない。説明はもちろん私の口からさせてもらうけど、なんだかんだ私は下っ端だからね。よければ二人にも口添えを頼めるとありがたいよ。もちろん構わない、新生祭をプロデュースする立場上ぜひ同行させてもらおう。助かるよ。それじゃあ早速コールドタワーに向かおうか。レッツゴー。いやでもメルユブ提督の声とかってやっぱ変わっちゃうのかな。それかあまり出てこないのか。本当はこのクエストだってメルユブ提督出てくる可能性だってあったのかもしれない。わかんないけど。まあでも声付きってわけじゃないからな。レイナー司令か。直接お会いするのは霊祭前後に騒乱罪の疑いをかけられた時以来かな。騒乱罪、何したんですか違法の詩人さん。ああもちろんちゃんと誤解は解けたよ。彼はその際いろいろと尽力してくれてね。ともあれ早速移動しようか。
過去の神聖祭以上に特別な花火をあげたいとの話は聞いていたが、まさかそれほど大規模な計画だったとは。あよよよ、あよよよ言うまでもないが、我々イエロージャケットの使命はカイトの治安と秩序を守ることにある。だが機関が言うように、湾内に多数の艦船を並べれば市民が騒然となることが予想されるだろう。それでもなお実行すべき理由があると。はい、司令。少なくとも私はそう確信しております。カイト、いえ、エオルゼアに生きる多くの人々は皆それぞれ辛い記憶を乗り越えて霊災後の今を生きている。故にこそ神聖祭という節目の今に、追悼だけでない未来への船出を願う灯火を掲げたいのです。それは都市民のそばに立つ我々の意義でもあるはず。機関の覚悟、受け取った。とはいえ、志は良くとも、機関の計画には複数の船舶が、艦船が必要になるだろう。何か算段があるのかね。国家団に協力要請をしようと考えております。主力艦隊から数隻、そして打撃艦隊からも。そりゃ大それたことになるね。知っているかもしれないが、打撃艦隊とは有事の際に海賊組織によって編成される艦隊のことだ。つまり彼女は、かの三大家族に協力を仰ごうというのさ。三大家族って言った私。三大海賊。家族みたいなもんですけれども。彼らは帝徳の呼びかけに応じてカルテーノの戦いに参戦し、多くの犠牲を払った。それだけに神聖祭には思うところがあるはずだ。なるほどね。かつての戦いに参戦してくれたんだ。弔い法と祝法の意味があると伝えれば、海賊たちも話に乗ってくれるんじゃないかと思ったのさ。確かに乗ってくれそう。名だたる海賊を相手に花火の打ち上げを頼もうというのか。見事成し遂げられればさぞや痛快だろうな。よろしい。では正式に機関に特別任務を与える。三大海賊への説得交渉を行い、神聖祭の花火打ち上げを成功に導くのだ。イエスサー。よければ君たちも引き続き助力を頼めるとありがたい。あよよの覚悟は見事だが、相手はあの三大海賊。交渉には万全を期したいのだ。では交渉の場はアンカーヤードとしよう。私から国家団を通じ海賊たちに集まるよう打診しておくゆえ、君たちは先に現地で待機していてくれ。神々、気合入っとるわ、あゆうさんが。オーケー。詩人さん、冒険者の兄さん、何から何まで世話になりっぱなしですまない。もう少しだけ付き合ってもらえるとありがたいよ。海遊旅団も来るのかな。今は三大海賊ではないのかな。神聖祭がより良くなるのは僕としても望むところだからね。とはいえ、国内外で恐れられる三大海賊との交渉となれば簡単にはいかないだろう。三大海賊のうち、百鬼夜行の棟梁カルバランは正気に悟く、高血聖女団のローズウェンは情に熱い、そして古豪断罪党は名誉とメンツを重んじるが、最後に物を言うのはやはり熱意だろうね。大丈夫、花火への思い入れなら負けないさ。フォルスモールクリアした。フォルスモール、 F にブサイコさんがまた新しいゲームを遊んでおりますね。フォルスモール、モールってことはあれかな、ショッピングモール的な。あ、やっぱそうだ、地方のショッピングモールで異変を探す8番ライクゲーム。きたー
8月26日から配信開始ということで、配信されたばかりじゃないですか。偽夢の作者による新作ゲーム、こんなのあったんだ。なんだこのカッパじゃないけど、トマトが、カッパの体にトマトが乗ってる。へー、楽しかったですか。クリアまで遊んでいるということは楽しかったんじゃないですか、エフニブサイコーさん。いい加減にしろと思いながらだけど面白い。確かね、8番乗り場、8番線 ?8 番乗り場も、スイッチとか PS5 とかにも来るんですよね。昨日の忍耐で発表されていた気がします。確かパッケージ版も出るとか、出ないとか。ただ、海賊相手にうまく説得のきっかけをつかめるか。良ければ兄さんには冒険者としての起点を生かして、何でもいいから会話の糸口を作る役割を頼めるとありがたいよ。任せといてよ。神々のこのトーク力で良ければね。それじゃ準備が良ければ先に行って待機していようか。決戦の地は上甲板層の南西アンカーヤードだ。サララさん、アヨヨさんはレガシー時代にリムサで雇えるリテイナーの一人だったとか。そうなんですか。うわー、そんな、ファンさんも忘れてない、アヨヨさんを。そうだったんですね。なるほど。いや、ファンを喜ばせるのがうまいですね、それは。すごいや。そうなんだ。サララさん、ありがとうございます。教えてくださって。じゃあ、アヨヨさんもレガシーじゃん。で、そのアヨヨさんにこういうね、クエストを、こう、誘導してもらうっていうのも、またいいですね。確かに、まあ、その第7霊祭を体験して市民を守りたいという思いになったっていうことなんでしょうか。いや、そういうキャラクターの成長も描いてくれているのは嬉しいですね。その後がしっかり描かれている。上甲板層の行くぞー、説得説得上か地下。ちなみに今ご視聴いただいている皆様は来年モンハンワイルズは買う予定ですか？唐突。まだね、発売日とかも出てないのにわかんねえよってところもあるかと思うんですが、現状もしね、何か買うでも買わないでも全然いいんですが、もしよかったら教えてください。買うわけない。エフニューサイコさんもやっぱやらないか。あ、こんまりさん、こんばんは。今日もありがとうございます、遊びに来てくださって。モンハン買う予定ですか。おほー、いいですね、教えてくださってありがとうございます。いや、次のモンハンはですね、あのマルチプラットフォーム展開、しかもクロスプレイ対応しているので、みんなでね、より遊びやすくなっているんですよね、それぞれの環境で。まあ、それこそ PS5 がすごい値上げされちゃいましたけれども、まあ、9月2日からか。うわ、高えよ、やっぱ PC で遊ぼうって人とも、いや、ちょっと安い XBOX で遊ぼうっていう人とも、 PS5 持ってるから PS5 で遊ぼうっていう人とも遊べるっていう、
初モンハンです。 PC 勢とできるので。おー、こまりさん初なんですね。マジか、それは楽しみですね。より、いやー、今のモンハンが初体験って、いやー、羨ましいですね。めちゃめちゃハマれそうで、なんかどこかね、やっぱモンハンってプレステ5層言えばお高くなったのか、やっぱ今までのシステムがもちろん進化してすごく遊びやすくなってたりするんですが、やっぱね、根っこは変わらないというか、なのでやっぱシリーズ初めて遊ぶモンハンっていうのがやっぱ思い出深く残るというか、私もモンハン多分セカンド G とか、PSP 時代のね、モンハンがすごく思い出に残っております。私も初めて遊んだモンハン。そしてね、小前さんのおっしゃる通り PC 勢とできるということで、そこがすごくいいですよね、本当に。マスさん、お疲れ様です。いらっしゃいませ、マスさん。先日は服とお金たくさんありがとうございますくださって、今ね、ミラプリ使ってマスさんにいただいた服装で冒険しております。今日は新生祭でございます。今日はあともうちょっとのお時間で配信終了になっちゃうんですが、もしお時間がございましたらぜひゆっくりなさっていてくださいませ。サララさん、 PS5 そういえばお高くなったのか。そうなんですよ、1万何がしもね、上がっちゃいますよ PS5、 9月からひょえーですよ、ひょえー。中身は変わらないのに値段だけ変わっちゃいます。あれ、箱が金でできてるのかな、違う、中身は金でできてるのかな、違う、何も変わってないのに高くなっちゃいます。マスさん、ワイルズ買いたいけど PS5 高くて。ねえ、そうなんですよ、そうなっちゃいますよね。今までも高かった、もちろん性能に対してコスパはいいっていうのはよく言われてるので、まあそういうことを考えれば安いのかもしれない。でもゲーム機に8万円はちょっと、いやー、でかいですよ本当に。プレステ5アンチが発動中です、わら。いやだって8万円あったらですよ、何買えますか。ルンバ買える、食洗機買える、全自動型洗濯機とかちょっと買えないと思うんですけど、いや、いろいろ買えちゃいますよ。生活を良くするもの買えちゃいますとも。いやー、1万円か。いや、ゲーマーにとってはね、値段よりもやっぱね、この体験っていうのが何よりも素晴らしい体験なのは間違いないんですけど、高いですよね。さらにお高くなるって知ってマジでどうしようってなってる。マスさん、そうですよね。尻込みしちゃいますよね。F リブサイコさん、再度買わん。わかりましたよ、F リブサイコさん。買わん。そう、その意思も大事。みんなが買うからって買わないといけないわけじゃないですから。興味がないものを無理やりね、みんなが注目してるからって見なくてもいい。そう。自分には合わんものがある。それをしっかり理解した上で選択、それが本当大事だと思います。ドラム式洗濯機とパソコン迷って洗濯機を選んじゃいました笑い。マッシュさん、あれからまた1300万くらいに戻したよ。お金ですか、1300万、すごっ。めっちゃ持ってる、すげえ。私にくださったお金は本当に微々たる微々たるものだったんですね、マッシュさんにとっては。いや、でも私にとっては本当大金、ありがとうございます。 PS5 アンチが発動中です。それはアンチになるよ、ちょっとあれはね、でかい。1万3000円はでかい。しかも周辺機器も軒並み値上げ。 VR2 とかもすげえ上がりましたよね、確か。もともと高くて買えないよっていうか、あんまりもうね、ソフトもあんま出てないという PSVR2 みたいですけども、コントローラーもね、消耗品なのに結構上がったし、なかなか辛いですよね。ワイは PC 自作。あ、カビオさんいいですね、自作。モンハンやりますか、モンハン。モンハンもやっちゃいますか。まだでも、PC の性能とか出てないですもんね、もちろんね、モンハンも。それによりますよね、PC の方は。小森さん、全自動乾燥機付きドラム式洗濯機と、PC 迷って洗濯機を選んじゃいました。大事、洗濯機も本当大事ですよ。
何が大事かってやっぱそれによって生まれる時間がありますもんね。全自動乾燥機付きドラム式洗濯機めっちゃいいじゃないですか。それはいい。もう干す必要ないですもんね。パンパンってしてスッスッと畳んでしまえばもう OK。 もう畳むことすらしなかったらもうそれこそポイポイポイって置いとけばちょっとくしゃくしゃってなっちゃう可能性ありますけど、シワにならない服を選べば時短時短時短。全自動ドラム式プレステ5。全自動ドラム式 PS5 すげえ。どうなっちゃうの何が回ってますんみたいな何ドラム式にしちゃってんのっていう。全自動ドラム式モンハン。全自動ドラム式モンハンモンスターが回っております。わらわら、いつもより大きく大きく回っております。あー、上手に回りました、ちゃんちゃん何が回ってる、本当にそれ何が回っているんでしょうか。いや、皆様ご意見くださりありがとうございます。私もモンハンワイルズはね、ちょっとね、最近のモンハンの中ではかなりワクワクしておりますので。ぜひね、皆様と遊べたら嬉しいなと思っております。いや、さらにはね、ちょっとモンハンワールドもね、まあ、クリアぐらいまでは遊びたいなって思っている自分がいます。ちょっとね、時間があればですけれども、遊びたいタイトルがね、次から次へともう止まらないから、ちょっと隙間ねじ込めるか分かんないですけども、モンハンワールドもやりたいリストには入っている。やるとしたらね、モンハンはさすがにちょっとね、ワイルズが出た後にワールド遊ぶのはちょっとね、辛いと思うんですよ。だからちょっとワイルズが出る前には遊びたいなと思っている。直前に遊んじゃうとね、ちょっとね、続けてワイルズはちょっと疲れちゃうかもしれないなと思うので、ちょっとその前に、しばらく前に遊びたいなと思っておりますが、果たしてという感じでございます。マッシュさん、眼筋回すか。眼筋はドラム式入れなくても勝手に回ってくれるから。ぐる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 ドッカンと顎でね、攻撃もしてきますけれども、あいつは。F にぶさいこうさん。値上げして PS5 Pro を買わせようとするソニーのねちっこい魂胆。いや、だからね、それもね、確かに思っちゃいますよね。まあ、もしですよ。まあ、PS5 が今 79,980 円になるということで、PS5 Pro がま、99,980円だとしたら、まあ、2万円だったら性能考えたらプロにするか、みたいな。確かに、そういう風に考えるっていう可能性もゼロではないですけど。まあ、でもね。9万じゃいかないんじゃなかろうか。10万は超えてくるんじゃないか。なんか11万円とか、そうな気がする。それか109,980円。いや、でも、そこはなんとか10万円いかないようにして、まあ、買わせようとしているっていう可能性もなきにしもあらずか。まあ、でも私は PS5 で今満足かな。さすがに。そこまで何も PS5 で不便してないから。伊藤熊五郎さん、いっそのこと2層式 PS5 15,000 円にしよう2層式何と 何なんですかそれは F にぶさいこさん、これから買う人にとったら20万よ、ほんとくくいやー、どうなっちゃうんでしょうね。 PS5 Pro もまあね、実際ずっとずっと噂されてますけど、まああくまで噂ですからね、まだ全く公式は何も存在すら明かしてないですから、今年のホリデーシーズンには出るんじゃなかろうかとされておりますが、プレステ6を出せね、 PS6 まあいつ出るんでしょう。再来年とかに発表、その次の年に出るとか、2026年発表7年出る、7年発表8年出るとか、まあそんぐらいなんですかね。なんか PS5 ってまだまだ本世代機っていうよりかは次世代機なんじゃないのっていう風になんか思っ
ってしまうところもありますけれども、結構もう時間経ってるんですよね案外。だから全然もう再来年とかに6の発表がされて、その次の年に出るとかなってもおかしくないし、まあ、何より初めはね品薄で手に入らなかったからね。いや PS6 は10万超えでしょう。だってプロで10万超えしそうって言ってるのに、まあ、その時の経済状況とかにももちろんよるでしょうけれども、いやとんでもないなそれも。うわー、とんでもない世界線になってきた。あ、シロロンさんこんばんは、いらっしゃいませ、遊びに来てくださってありがとうございます。今日は新生祭遊んでおります。そんなこんなでもうね、こんな時間というところで、やばい、新制裁すら終えずに今日終わっちゃう可能性。ご足労いただき感謝するよ。今回来てもらったのはご託はいい、さっさと本題に入りな。要件なら国家団の伝令から聞いてる。新制裁で花火の打ち上げに協力しろって話だったね。朝の7時まで配信でなんで、つれー夜中ね。夜中に配信したら配信したでまたこう新たな出会いもねたくさんあるんでしょうけれども、夜中は配信がねつらいですね。もう多分無言、無言の罪ゲーマー爆誕。36時間配信頑張ります。300人突破記念イエーイ。36時間記念配信来たからには皆様も付き合ってよね。無理だ、誰も付き合えねえ、私も無理だ、36時間配信無理だ。いや本当にありがたいことにね、今301名様にフォローいただいているんですけれども、またねいつどこで、なんだ思ってたんと違うぞ、罪ゲーマーなんだこいつは、こやつは思ってたんと違う、フォロー解除ぼち、295人ありえるから、うかつに300人突破しました、皆様ありがとうございます、イエーイ300人突破イエーイ。できない私、臆病者。まああくまでね300名突破って言っても、その後ろには一人一人皆様のフォローがあってのこと、なんか300人、イエーイ、まあ、もちろん嬉しいことですけれども、まあ、もう少しね状況が落ち着いてからまた感謝の場を、皆様への感謝の場を設けたいなと思っております。本当に皆様ありがとうございます。だが冗談じゃない、泣く子も黙る海賊同士仲良し教師の火遊びなんてごめんだよ。極めて稀なことですが私も同意見ですね。我々の時間は貴重、交渉に割く時間さえ惜しいのです。私を納得させるだけの理をあなた方に提示できるとも思えませんが、こんなに大きな勝機に気づけないとはがっかりだ。提督やイエロージャケットに歌詞を作れるかも、ローズウェンと仲良くなれるかも。いやこれにしよう、こんなに大きな勝機に気づけないとはがっかりだ。ブルプロは、ブルプロね、先ほどもちらっとね話題に上がっていたんですが、来年1月で差し押しちゃいますよね。シロロンさんも少し遊んでおられましたっけ。違っていたら申し訳ございません。ブルプロは遊んでないか、シロロンさん。遊んでたよ。ねえ、遊んでましたよね。やっぱでもそれが続いていないっていうことは、やっぱどこか魅力に欠けるところがあったんでしょうか。なんか私の知るね、配信者の方でもやっぱブルプロ、サービス開始当初は遊んでる方結構いましたけれども、結構というか数人お見受けしましたけども、やっぱ長くね、なかなか遊んでる方はいないなという印象ではあるんですが、やっぱり違うのかな、何か。コンテンツ不足なのか、
ゲームそのものの問題なのか分かりませんが、挑戦的な物言いもさることながら、取引に足る商機を見逃していると言われては引き下がれませんね。私が読めていない時流の波があるとでも、特別な花火を打ち上げるとなれば、カイトには多くの見物客が集まることになる。そこを見逃すべきではないだろうね。国家団と船を並べて新制裁で花火を上げれば、清張との強い結びつきを大勢にアピールできるだろう。そうすりゃあんた方との商談を望む客も増えるんじゃないか。なるほど、一向に値するかもしれません。おいおい本気かよ。だけどうちら高潔聖女団にとっては実利なんてないはずだぜ。お、獲物が増えるよ市民たちを喜ばせることができるよ。これだ、市民たちを喜ばせることができる。そりゃ派手な花火を見れば喜ぶやつはいるだろうね。問題はそれがうちらがやるべきことかって話だ。高潔聖女団では怪我や出産で船を降りた構成員が生活できるように海産物の加工場を営んでるんでしょ。すげえ、なるほどね。ちゃんとそういう人たちにも仕事があるようにしてるんだ。なら、カイトに集まった見物客たちなんて、格好の獲物だと思うんだけど。にやりとした笑い顔してるね。は、花火に協力する傍ら、姉さん方が屋台を出せば大儲けできるってわけだね。いいじゃないか。あんた、仇にしとくの惜しいよ。ははは、悪い顔してる、ローズウェンさん。それに、胃袋をつかめばどんな相手もイチコロだって。いや、なんでもねえ。ペア FC25、13,000円するんだけど。好きな人いるね、ローズウェンさん。音声が乱れました、失礼いたしました。エグニプ最高さん、EAFC25、13,000円するんだけど。おはー、え、もしかしてその高いエディションですか。13,000円。いや、しますよね、最近のゲーム。アルティメットエディションとかになったら、それぐらいしますよね。いや、むしろ、それ以上高いゲームもある気が。エグニプ最高さんは、その、お値段するエディションを買ったんですか？断罪刀はいかがです？メルウィブ提督と国家団からの頼みとあらば、引き受けたとて、名が落ちたという者はいないと思いますが。マジでファッコだわ。マジでファッコだわ。好きなゲームとはいえ13,000は高いですね、一つのソフトにね。今回の件言い出したのはお前だな。一つだけ聞かせろ、なぜ我らを呼んだ。ここはカイとリムサロミンサだ。海賊に声をかけずとも商船でも何でも集められるだろう。儲けだなんだは置いておけ、置いておいて本音を吐け。いいですね、この夕日がいいね。また時間帯いい時に来たわ。あんたたち海賊にこそ新制裁という節目が必要なんじゃないかと思ったからさ。打撃陸戦隊として編成されたあんたらはカルテノの戦いで多くの敵をほふり、けれど多くの仲間を失った。三大海賊はそのことにけじめをつけられているかい？弔い砲を放つにふさわしいのは最も多くの犠牲を払ったものだと私は思う。そして旅立ちの祝砲に値するのは生き方を変えなきゃならなくなったものだ。それが誰かは分かってるだろう。自分たちってことか。ハッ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 、こりゃとんだおせっかいもいたもんだぜ。さて本音は聞けたことだし、俺は戻るとしよう。準備や打ち上げについての配置やなんかが固まったら
アスタリシア号まで伝令をよこしてくれ。それは、アヨヨさんもその一人なんだろうな。生き方を変えなきゃならなかったものっていうのは、それはいい意味でも悪い意味でも。シロロンさん、スターウォーズアウトローズのアルティメットはたたたー高い、18,000円、すごい、そんな高いんですね。確か今アーリーアクセス税だけ遊べるんですもんね。にしても高いよ。あ、でも確か UBI もサブスクやってますよね。あれに加入してれば確かアルティメット相当の商品が手に入るんじゃなかったでしたっけ。手に入るというか遊べるんじゃなかったでしたっけ。アーリーアクセスの恩恵も受けられるのかな。だったらそっちの方がお得なんじゃないか。さすがによっぽどのファンとかじゃなければ、スターウォーズの。あ、必ず。やれやれ、あんな風に言われちゃ文句は出ないね。カルテノーでは私らだって仲間を失ったんだ。ド派手な弔い法をぶっ放してやろうじゃないのさ。それは結構ですが、怒りと悲しみまで思い出して我を忘れて暴れ回るようなことだけは勘弁ですよ。尻拭いは二度とごめんですので。そんな昔のこと、いい加減に忘れやがれ、このヘタレめ。カルバランのこと好きなのかな、もしかしてローズウェンは。やれやれ、なんて野蛮な。ともあれ、私も帰って出航準備を進めるとしましょう。イエイ、成功だ。そうそう、裏山もクリアした。裏山、うわほー、人がいっぱい、う、埋まっている。あよよさんが埋まっているよ。いや、緊張した。無事に済んでよかったよ。兄さんも会話のきっかけを作ってくれてありがとう。兄さんがいなかったら今回の花火は実現しなかった。準備時間が必要だから少し待ってもらうことになるけれど、きっといいものにしてみせるよ。お手伝いのお礼は詩人さんに渡してあるから後で受け取って。それじゃ、兄さんのこれからの旅にリムレーンの西風が吹きますように。わお。今回は本当にご苦労様。人々の心をつなぎ、カイトならではの神聖祭を作り上げたこと、君だからできたのだと感謝しているよ。さて、君たちの尽力で実現した特別な花火が始まるまで、まだだいぶ間があるが、しばらく時間を潰すかい？どうしよう。これ潰したら、花火始まるってこと？F にプサイコさんの言ってる裏山ってなんだろう。裏山、裏山、やってしまえ、やってしまえ、やるか花火、せっかくだからね。うわ、いいね、時間帯がいいわ。花火が始まるまでまだ少しある。よければ聞いてくれるかい？カイトに。いや、神聖祭に集うみんなの新たな船出を願う歌を。それすなわち復興を乗り越えていく歌。これ、URL 省略。うわ、なんだ？またこの世界。
前の新生祭の時もなんかこういう船の中にワープした気がするんだが、あ、今回は船だ。前は飛行機だったよね、確か。飛空艇の中だった。お、月が。いいね。これ。音声が乱れました。失礼いたしました。本当に裏山ってタイトルだった。裏山は夏休み中の学生が主人公の心理的 J ホラーゲームです。すげえ、なんだこれ。本当に裏山なんか。幽霊が出ると噂の裏山へ向かう。彼は裏山で何者かの気配を感じている。ウォーキングシミュレーター。2つのエンディング、マルチエンドなんだ。やっぱホラゲーなんだ、エクニプサイコさん。すげえな。極まってますね、こういうジャンルを。遊び尽くす。どこかあのアニメ。え、なんだろう、アニメ？シャンマーアニメ見ないからわからないな。なんでしょう。ようこそ、光の戦士よ。きたー。ドラえもん。ドラえもん。マジですか、裏山イコールドラえもん。街並みとかが、ああ、でも確かにね。スクショとか見てると、街並みとかの雰囲気は、ドラえもんっぽさ。コンクリートブロックの壁とか。ここは、映しようとは異なる世界。目にしているものはすべて、君の夢は幻かもしれないし、そうじゃないかもしれない。かっこええ。うわあ、吉田さんやー。よし、ピーか、これは。おお、音楽がまたこれいいねー。吉田直樹、来たー。一年ぶりやー。やあ、また会えたね。僕の名前は吉田直樹。驚かせてすまない。土管がある広場とかもあった。わら。土管がある広場。いや、完全にドラえもんじゃないですか、それ。あの世界を再現している。土管の広場まであるなんて。あの引き出しの中に異空間みたいなのはなかったんですか、さすがに。こんなかっこよかったっけ。確かにかっこいいですね、これ。若干実世界の吉田直樹さんよりは若い気が。ジャラジャラしてないし、あと。さすがになかった。探したんですね、ってことは。驚かせてすまない。今日は改めて君にお礼が言いたくて。次元の狭間での開口を演出させてもらったんだ。長く長く続く冒険の旅路を共に歩んでくれてありがとう。その次なる第一歩をどう感じてもらえただろうか。異空間に飛ばされました。ゲーム外ですか。それは確かにバグっぽい。でも、え、わざとのバグの可能性ありますもんね。一つ一つの冒険は歩みを進めるほどに過去になっていくだろう。でもそれは新たな冒険へと続く道。いいね。そんな冒険の数々を楽しんでもらうために、僕たちはこれからも挑戦を続けていく。まだまだ楽しませていただきますよ。次はグレン。今ある道をただ進むことよりも、輝ける未来を信じて挑戦を続けることの方が何倍も辛いのかもしれない。でもそれこそが僕たちから君へ届けられる最高の冒険という贈り物になると思うんだ。これからも挑戦を続けてくれるのか、ヨシピー。これからも僕たちと一緒に歩んでくれることを
心から願っているよ。いつも本当にありがとう。若い。にやり。さて、忙しい君はあまり引き止めるものじゃないな。この幻想もそろそろしまいとしよう。ひとときの夢から覚める頃合いだ。いいね。近いよ、月が。この空に打ち上がる花火を皆さまざまな思いで眺めるだろう。僕も君も心に浮かぶことは全く異なるかもしれないけれど、今僕らは確かに同じ空を見上げている。そのことをどうか忘れないでほしい。僕らの旅はまだまだ続く。だからいずれまた会おう。きっとどこかで。来年かな、また。また来年。旅終われ。旅終われ。まだまだ続きますよ、長い旅路は。さて、そろそろ刻限だ。君たちの尽力、そしてカイト民の心意気で実現した花火、夜空に咲く弔い法と祝法の花を共に見届けようじゃないか。いい加減黄金来なさい。いい加減黄金来なさい。まだグレンにも入っていませんので、ね、あと3つあります。まだ2つしかクリアしておりません。なんか長くやってる気がすると思うんですけれども、まだ実は装填をクリアしただけなんですよね、私。そしてそれに乗せ、僕からもう一つ君の新たな船出を祝福する歌を送らせてほしい。おお、すげえ。おおほおほお。遥かけき地平にまた日が昇る。波風風よと歌に乗せ、黄金の光を追いかけて星の旅を続けよう。いいねー。 SS だ。SS だ。いや、これはスクショですね。春けき地平にまた日が沈む。古びた記憶胸に秘め、いつかの再会歌に乗せ、祈りと共に届けよう。星の底まで届くよう。船乗りに伝わる古い古い歌の一部さ。この歌詞には海原を行く同胞の無事を願う一節と、水底に眠る同胞の安らぎを願う一節、どちらも含まれていてね。宴の声がいつかまた我らを巡り合わせるだろう。そんな言葉で締めくくられるんだ。この神聖祭もそうした再会の場となれたらと思うよ。この詩人さん、吉田さんなのか。素敵な詩だね。シロロンさん、この詩人さん吉田さんなのか。若干ね、そうも見えますけど、でもね、吉田直樹さんはまた別にいますもんね。もちろん僕らの再会の場になればなおいい。世界は広く、君の後悔を思いもかけない場所へと向かうだろう。その先でまた同じ空を見られることを心から願っている。そうそう、まだまだ見ぬ地が私を待っている。おお、いいね。バーン。
ミニゲーム。待たなくていい。加えて新制裁の時期にはリムレーンの遺跡があるアンカーヤードに人が訪れる。ん？おお、なんだなんだ。ありがとう、11周年。イエーイ。やったー。シロノンさんじゃないですか。やほやほー、こんばんは。間違えた、フィジックかけちゃった。あれあれって手に入った？ あったあったあった。ニュークルル、これか。クルルを模した魔法人形、それが私の。待たなくていい。待ってくれてるらしいですね、ありがたいことに。ピクトマンさんの装い。正直まだね、装填終えたぐらいじゃないユーザーからしたら、クルルって誰だろうってなっちゃいますね、これね。え、シロノさん何かくださるんですか？そんな。間違えた。あ、違う。ありがとうございます。あ、食べ物いっぱいくださる、ありがとうございます。感謝でございます、ありがとうございます。シロノさん、よろしければこちらで写真オーバー撮りませぬか。花火をバックに。お、レッサーパンダ連れてますね。シロノさん、良きですね。いいぞ。あ、花火きれい、やっぱり。シュロンさんもキャラすげえ可愛いですね、チャイナ服っぽい感じで。いいね。青剤って言うんですか。いやー、いいですね、素晴らしい。花火を上げてる方がいる。さらに花火の上に花火を、素晴らしい。綺麗に綺麗を重ねて、おお、いいね。いや、いい、素晴らしい。日和だ、日和、日和すぎる。ここで青剤って負けぶる探したらわかる。アイテムの名前なんですね。なるほど。花火を見つめる。良きかもしれない。
お後ろ姿もいいですね。素晴らしい。わあ、いいな。めっちゃいい。花火が動いてくれるからね、同じ写真にならないのがまたいいですね、これ。よし。いや、白野さん、せっかく来てくださってるのに、ごめんなさい、今日の配信はですね、お時間が来ておりますので、ここまでにしたいと思います。配信に遊びに来てくださっている最後の13名様、最後までありがとうございます。7時までやると思ってました、FM 最高さん。今日はここまででございます。本当にありがとうございます。今日はちょっとね、本来、やるって言ったり、やらないって言ったり。あ、白野さん、ありがとうございました。本当に遊びに来てくださって、会いに来てくれて、ご飯もくださってありがとうございます。何言ってんだ徳孫さんもおつつありがとうございます。今日もですね、コメントをくださった皆様、そしてコメントはしていないけれども見守ってくださった皆様、本当にありがとうございます。コメントをくださったですね、皆様のお名前を読み上げて今日も配信を終了していきたいと思います。アイフニブサイコさんもありがとうございます。次回の配信は明日の朝を予定しております。明日は、サンナビの続きを遊んでいく予定です。ということで、今日もコメントをくださったワイズボットさん、クレハさん、ゲームの泉さん、レイシマさん、伊藤熊五郎さん、ナイトボットさん、サララさん、アビスさん、田中さん、スティーブさん、五十嵐ボンテンさん、壁おじさん、鮭とイクラの親子丼さん、エフニプ最高さん、コマリさん、マシさん、シロロンさん、皆様コメントありがとうございました。それではですね、今日の FF14 の配信はここまでにしたいと思います。前回と今回どちらもシーズナルイベントのみで終了って感じでスローペースでございますが、また次回からは、ま、ID の続き、もしくはアレキサンダー、もしくは事件屋、ま、このあたりはね、あとは遊んで、いよいよグレンに行こうかなというところでございます。少しずつ近づいてまいりました。グレンもすごく楽しみだなということで、今日の配信、皆様遊びに来てくださり、本当にありがとうございました。今日もですね、一日お疲れ様でございました。あ、間違えた。よし。今日もですね、皆様も一日お疲れ様でございました。また今日もですね、良い夜良い睡眠をとって、また明日もですね、無理なく過ごしていきましょう。提督に会える、あ、提督ってキャラいるんですね、グレンで。あれかな、もしかして解放軍ですかね、アラミゴの解放軍かな。いや、でも楽しみですね。イダもね、結構重要なキャラになってそうで、イダは結構好きなキャラクターですので、すごく楽しみでございます。シロロンさんもお疲れ様でした。ありがとうございました。それでは、今日の罪ゲーマーの配信、これにて、失礼いたします。皆様、おやすみなさい。ありがとうございました。じゃあね。